舞祭です。大江戸前祭りの歌と踊りは小学生から高校生までのお祭りで、古賀メロディ、童謡、文部少女歌など世代を超えた楽曲をもととして1999年に東京は神田で生まれました。そして翌年神田明神での神幸祭でお披露目され、各地に広がりました。今年は13年目を迎え、現在では都内の小中高校の学校連、町連は300以上となり、子どもたち、青少年のお祭りとして成長しています。大江戸前祭りは小中高生が毎年東京都庁都民広場において、東京ラプソディ、丘を越えて、童謡、唱歌などの楽曲で元気に楽しく踊ります。大江戸前祭りは花まといと華やかで元気な大江戸ダンスを披露します。江戸の文化を学び、これを生かして東京独自の新しい祭り、大江戸前祭りを継承して、みんなで一緒に汗をかき、我が町を住み続けたい町、ふるさとにいたします。大江戸前祭りには福島県の皆さんなど東北から毎年応援参加してくれています。はじめにご覧いただきますのは、最初に作られた楽曲、東京ラプソディ2000です。東京ラプソディを中心に、大江戸日本橋を組み入れ、東京と江戸を結び、楽しい楽曲にしました。楽しい振り付けをどうぞご覧ください。